カモンマテリアル、マテリアルのお酒物です。マテリアルのあゆみです。カムイの日浦です。よろしくお願いします。この番組はさまざまな才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェマテリアル谷町の可能性を追求するために配信している番組でございます。ということで4年目入りました。丸3年です、ね、すごいね。いやいや、なかなか3年続けへん毎週やからね、これね。なかなか大変なんですけれども、もうネタ食うのも大変やもんなはい、と言いながら、3年ね、まあ、見続けていただいてる方もいらっしゃいますし、本当にもう本当に皆さんのおかげで、成り立っております。どうもありがとうございます。はい、まあ、4年目もですね、できる限り、なんか新鮮で楽しい情報をね、お届けしていけたらなと思っております。これからもよろしくお願いします。はい、さあ、それでは、はい、4年目入りました。6月3日でございます。どんな日なんでしょうか。はい、その日なんです。はい、本日は、自転車、世界自転車デーです。はい、これ国際デーの一つで2018年に制定されました、はい。この国際デーはアメリカの社会学者、学教授であるレシェック・シビルスキーによる、草の根運動から始まりました、はい。そして最終的にはトルクメニスタン、トルクメニスタンなどの56カ国の支援を得て、国連総会において決議が、採択され、この日が世界自転車デーとして宣言された日となっております。これ要はあれなんですよね、うん、もうこれ多分めっちゃ長いから俺ちょっと割愛して俺説明するけど、はい、要はこれ SDGs のことです、うん、要は、うん、SDGs 的にすごく移動手段としてもそうだし、うん、いろんな効用があるでしょって、自転車っていうのはね、うん、トレーニングにもなるし、はい、だからそう体を健康にするということにもつながるし、で、しかも排気ガスを出さない、まあ、出すのは人間が汗かいたりとか排気っていうか二酸化炭素は出すかもしれないですけど、まあ、それだけのことなんですよね、はい、でだから環境負荷も非常に低くて、非常にいいのが自転車なんだっていうのがそのアメリカの社会学者のね、方の主張なわけですよね、はい、ということでそれがまあ国連側で、あ、もうほんまにそうやなと、SDGs にかなっとるやないかということで、認められて、この6月3日が世界自転車デーということに、ね、なったんですけども、これ日本で言いますとですね、はい、もう大阪の人間で自転車言うたらあんたね、物の始まり何でも堺の堺市ですよ、はい、堺市、そうですよ、堺市こそ自転車産業王国だったんですよね。でこれで、ね、どういうことかというと、堺市のホームページに書いてあります。ちょっと読みますと、はい、堺市と自転車の歴史、ね、堺に、自転車産業が根付いたルーツは1600年前に築かれた堺が世界に誇る、日本最大の仁徳天皇陵をはじめとする、モズ、古墳群にありますと。すごいね、すごい、自転車がモズ古墳群ですよで、どういうことか、巨大古墳の築造には、膨大な人力と、道具が必要でした、うん、その道具の製造には鉄と、桑の加工技術が必要であり、多くの職人が住むことで、堺に鉄文化が生まれました、うん、その技術が鉄砲や包丁などの、製造に生かされ、明治以降に海外から輸入された貸自転車の修理に役立ったことで自転車産業の発展に寄与したと言われています、うん、現在も高度な技術を持った自転車関連企業が残り、また日本唯一の島の自転車博物館や、国内最高峰の自転車レースであるツアーオブジャパンの堺ステージが開催されるなど、市民にとって自転車は身近な存在ですと、いうことなんですよね、まあ、だから堺の人はもう自転車しか乗ってへんわけですよ、うん、いやそういうことやろ、そういうことやろ、そういうことですよね、そういうことやろ、ね、もう仁徳天皇陵の時代から自転車しか乗ってへんのです、うん、
世界の人大変だな。なわけあるかい。なわけあるかい。なわけあるかい。はい。ねえ、だからまあ確かにね、大阪の人ってなんか、自転車言うたら堺かなみたいなのは確かにあるんですけど、あるんですけど、多分堺の人たちもなんか堺といえば自転車だよねっていうのは絶対あるんで、うん、はい、世界自転車で、はい、電車で、今日は世界堺自転車デーじゃないですか。世界自転車デーでございます。はい、はい、そしてもう一つ、はい、はい、測量の日です、うん、はい、1949年、はい、昭和24年の、6月3日に測量を正確円滑に行うことを目的として、基本測量や公共測量の定義などを定めた測量法が公布されました。その40周年を記念したものとされておりまして、測量地図への幅広い関心と理解と関心を深めることが目的とされております、はい、これね、はい、意外とね皆さんね、うん、見逃しがちというか、測量は僕らの生活の中にものすごい生かされてるんですよ、うん、でどこに生かされてるのかって言うとこれですよ、これこれ、スマホ、うん、みんなどっか初めてのとこ行くときに絶対マップ使うじゃないですか、うん、ね、スマホのマップでこう行ってああ行ってって、あれは測量で正確に位置情報がちゃんとそれがマップに反映されてるからいけるんであって、これちょっと測量間違ってたらえらいことになるわけですよね、うん、で実際、日本も地殻変動とかでちょっとずつ年間5ミリやったかなんかずつぐらい動いてるんですよ。だからそれがちゃんと正しく、だって年間5ミリってことはさ10年で5センチですよ。崖のキワキワ立ってたらもう崖の下落ちてんでみたいな、5センチずれたらね、ほんまにほんまに生まれてから、うん、今日までの間にすごい動いてる、ね、うん、動いてる動いてる、めちゃめちゃ動いてるよ、うん、いやもうあなたの年齢やったらもうね生まれてなんでですか。違う自分が生まれてから言うからや。でもそういうことかなと思って、うん、そうそういうことよ。住所も変わる、うん、多分住所一緒に動くね。あ、そか、住所も、いや住所一緒に動くねんけど、だから緯度経度ね。だから同じ緯度経度で同じ町一丁目を戻ったら、うん、2丁目ぐらい入っとったみたいな、そういうことか。まあそういうことなんですよね、はい、だから測量ってすごい大事なことなので、うん、はい、意外とね皆さんあんまりこう感じてないというか、うん、なんか街中でね、こんな機械立てて、はい、三脚立ててね、うん、こうなんかこう棒を立ててこうやって測ってありますよね、うん、うん、であれがなんやねんと思ってるかもしれないですけど、うん、ああいうのが実は、うん、まあまあ例えば変な話、家建てるのも、うんうん、あれがしっかりしてへんかったらこう傾いた家になってしまうわけで、そう、うん、だから細かいね詳細な測量とかもすごい大事なこと、うん、はい、ぜひちょっと今日は測量の日ということなんでね、ちょっとだけそういうことを考えていただければなと思います。はい、はい、以上です。はい、さて、今日のですね、このプレゼンありかなしかはですね、またしても映画の話題なんですが、うん、今回はですね監督でもなければ主演俳優でもない、なんとですね、応援してはる人にインタビューしてます、うん、というのはですね、はい、宇宙の彼方からっていう映画なんですけれども、うん、これがですね覚えてます？なんとなくこのキーワード皆さん覚えてます？ラブクラフト、クトゥルー神話、 H.P. ラブクラフトっていう、まあ、アメリカの SF 作家がいらっしゃるわけですよ、うん、彼が、書いていたクトゥルー神話っていう、その、まあ、なんですかね、怪奇 SF シリーズというか、うん、そういうのがありまして、その中である作品を原作にした映画が今回6月10日に公開されると、うん、しかもこれがね世界で初めて公開されるんです、今までね4作品あるんですよ、これ同じ原作のやつが、うん、4作品あるんだけど4作品のうち3作品はもうすでに公開されてるんです、うん、で順番で言うとこれ3作品目で4作品目はもうすでに公開されてるんですけど、うん、3作品目だけね見れなかったんです、上映やってへんから、
あのいろんな映画祭には出品されてて映画祭見に行った人は見れてるけど、あの映画館で上映がされなかった。でそれをなんと世界に先駆けて日本がです、ね、上映しちゃうというお話なんですね。これ監督がですね、あのベトナム系 の、 あのドイツ人の方で、メッセージはいただいてるんですけど、まあ、インタビューがなかなかできないっていうのいうこともあって、なんとですね、10日にこの関西で、クトゥルー神話でラブクラフトといえばですね、覚えてらっしゃいますか皆さん、無人島の浅尾さんです。はい、でこの浅尾さんがなんとですね10日に上映が終わってからトークイベントされるんですよ。はい、ということが決まっておりまして、まあ、この辺のお話を中心にですね、浅尾さんに、お話を伺っております。はい、ということでインタビューというか、まあ、リモートのインタビューだったんですけども、こちらをご覧いただきたいと思います。このプレゼンありかなしかスタート。Father was sent to Germany after the war. You should search for him. Kurz danach fing der Krieg an und ich konnte weg. Was ist? Er hat ihnen also nichts erzählt. Niemand vergisst sie. Die Farbe.今日はですね、映画「宇宙の彼方より」のこれですね、あのちょっと。いつもと違うパターンなんですけど、応援イベントの紹介をするという形になってまして、まあ、映画と一緒に応援イベントを紹介するということで、応援イベントを担当されます。まずは、浅尾さんでございます。この、もう、関西でラブクラフトといえば、この人しかおりません。はい、浅尾さんが、イベントを担当されますのでですね、まずは浅尾さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。無人島浅尾でございます。はい。はい、そしてですね、ただこれ、あの別に浅尾さんが作った作品ではないので、まずはですね、この宇宙の彼方よりという応援される、映画ってどういう映画なのかというのをですね、配給の宣伝担当の滝田さんよりご紹介いただきたいと思います。よろしくお願いします。宇宙の彼方よりの配給と宣伝を担当しております。よろしくお願いします。映画宇宙の彼方よりはですね、現代をザ・ディファーベと言いまして、英語のタイトルが原作小説のタイトルと同じカラーアウトオブスペースになっております。こちらの原作は架空神話クトゥルー神話の生みの親として知られるハワード・フィリップス・ラブクラフト、通称 H.P. ラブクラフトが1927年に発表した小説宇宙の彼方の色が原作となっております。こちらですね、作品の舞台が1880年代になっておりまして、1927年からおよそ40年50年前を回想する議事録のような形で事実のように書かれた架空の歴史小説的な特殊な小説作品になっております。ある日アメリカのアーカムという田舎の村に、隕石が墜落し、そこからいろいろな謎の恐怖、未知のものに対する恐怖、コズミックホラーというジャンルで呼ばれているんですけれども、そういった特殊な SF 小説、怪奇 SF 怪奇小説になっております。それを原作にした本作邦題がですね、宇宙の彼方よりという作品が、東京6月3日から大阪は6月10日から世界初の劇場公開されることになりました。先ほど原作の小説の舞台が1880年と申し上げましたけれども、本作はそこに独自の解釈を盛り込んでまして、2010年に制作された映画なんですけれども、作品の舞台は1975年のドイツになります。冒頭は原作小説と同じアメリカのアーカムという町から始まるんですけれども、そこから第二次世界大戦中にドイツに駐軍していた父親を探す主人公の物語へと話が変わり、舞台がドイツへと移ります。ここに主人公が父親を探しに行くんですけれども、行方不明になった父親はこの町で第二次世界大戦中に何を見たのか、現地の人に話を聞いていくうちに
ここから1975年から改装になるわけですね。終戦直後のドイツでアメリカの衛生兵として従軍していた主人公の父親と従軍から帰ってきたドイツの帰還兵アーミン・ピアスケという2人の人物がこの町でこの森で何が起こっているのかというのを目の当たりにする。さらにここから1930年に話が遡るんですね。非常にこの宇宙の彼方という作品は非常に特殊な作品でして、階層が2回入ってるんですね。この階層構造になっている特殊な作品でして、これはこれまで何度か映像化されてきた H.P. ラブクラフトの宇宙の彼方の色という小説にはなかったオリジナルの設定になっているので、その辺なんかを劇場公開の際には注目していただければと思っております。浅尾さん、ここからです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、まあ、今ですね、宣伝さんの方からお話を、まあ、かなり細かくお話しいただいたので、ざっくりどんな作品かなってのは分かるといえば分かるんですけども、さて問題はですね、ラブクラフトが一体どういう人なのか、 SF 怪奇小説と言われるジャンルの中で彼どういう位置づけの人なんかっていうところはですね、多分ご覧になっていらっしゃる方で分かる方と分かんない方いらっしゃると思うので、まあその辺からちょっと浅尾さんに解説していただければなと思うんですけども。はい、ラブクラフトっていう人はアメリカの、まあ、小説家なんですよ。で、最近ゲーム系でクトゥルーゲームっていうのがすごく流行ってきて、で若い人たちにもキャラクターとして非常にこう認識されてるんですけども、まあ、出てくるのが邪神と人間との関わり方と、こういうようなのが話のベースになってくるんですよ。で、非常に古いコズミックホラーというジャンルを作って、開花させた作家さんなんですけども、日本ではいまいちメジャーじゃないんですけども、外国ではエドガー・アラン・ポーに次ぐぐらいのすごい有名な作家さんなんです。で、たくさんの作品が映像化されてきてますんですけども、この彼が書いた作品の中で、この本作にある作品ね、カラーオブアウトオブスペースですね、これなんかはなんと4回も映画化されてるんですね。そうなんですか。はい、日本ではテレビで、公開された遅い狂う呪い悪霊の住む館という名前でビデオ化もされてますけれども、はい、古くはテレビで、それがね1965年なんですね。で、その後1987年に、デッドウォーターという名前で同じ現代のものが映画化されています。で、今回のこれはね、実は3回目でございまして、これが2010年。ほう。で、2010年なのに一部の人だけ知っていて、誰も公開したの見たことなくて、どうなってんのっていうことになったのが、ついに今回世界に先駆けて日本から世界に向かって発信と。だからマニアックな、ね、はい、方々が知ってたんだけど、なかなか見れなかったので初めてこうやって見るというね、はい、チャンスに恵まれたというね。で、これ面白いのが4作目は実はすでに公開というか、4作目もすでに公開して皆さんもうご覧になってるんですよ。ニコラス・ケイジが ね、田舎のおじさんになる話でね、はい、ここにちょっとDVD ありますけど、はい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 、カラーアウトスペースでね、はいはいはい、要はニコラス・ケイジの作品が、はい、これがね2019年に劇場公開して、はいね、でそれがみんな3作目だと思ってたんですけども、うん、実はこの作品が3作目なんですよね。で、そしてこの作品が実はなんと原作に非常に忠実だという評価を得ているという。そうですね、ニコラス・ケイジなんかはアルパカが出てきたりね、ダイモンスタイ第初期の頃のね、襲い来る呪いの時なんかはボリス・カロフが顔が変形していく怪物になったり、随分どうしてもこうビジュアルにしたいんですね、うん、怪獣怪物が出てくるっていう話なんですけども、うん、基本的にラブクラフトっていうのは、一番大事にしてるのは雰囲気なんですよ、うん、イメージ、はい、うん、とてつもないものを見たっていうような表現になってきたりね、はい、まあ、信じられないものを見たみたいな感じで作っていく世界観なんですけども、うん、実際に怪物見てしまうと、あ、こんなんやって思っちゃうわけですけど、はい、今回の場合はね、確かにカラーっていうのが怪物なんですよ。はいはいはい、うん、で、出てくるんですが、やっぱりね、人の想像を超えているものになってるわけですよ。うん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 、そこに面白さがあって、なるほど、ベースがしっかりね、踏襲されているところが面白いわけです。なるほど。で、はい、雰囲気が大事なのでね、はい、この作品ってモノクロで撮ってるんですよ。ねえ、そうなんですね。うん、はい、で、タイトルはね、はい、カラーでしょ。
そうですよね。ね、カラーなのに、白黒でわざわざ撮ってる、ここに意味があるわけですよ。ね、なるほど。なんかまたまたマニアックですね、これ本当に。何がね、カラーになってくるのか、どういう意味でカラーになってるのかっていうのがね、見ていれば分かってくるという。なるほど。じゃあもう本当にこれはもう見て確認するしかない作品だなとは思うんですけれども。で、はい、これがですね、10日の公開日、関西での公開日ですね、に、なんとですね、そうですね、浅尾さんがこのその、上映の後にですね、トークイベントというかトークショーというか、があるということなんですよね。はい、そうです。この作品の解説およびラブクラフトについてもう少し深く掘り下げて皆さんとお話ししたいなと思っております。はい、ということですので、まあ、これ本当ね、関西ではまあ、ラブクラフトに関してこの人に語らせたら右に出る者いないっていうぐらいの、浅尾さんにですね、みっちり解説、もう映画見た後に解説してもらえるって機会なかなかないと思いますので、これは非常に意味のあるイベントだなと思いますんで、皆さん楽しみにしておいていただければなと思いますね。あと、もう一つですね、はいはい、あ、そうですね、その前日にですね、前日ね、はい、これの関連イベントだと思ってください。私が書きましたラブクラフト小説、はいね、クトゥルー小説をプロのナレーターさんに読んでいただくというね、朗読会、はい、そして日本で初めて、世界で初めて作りましたクトゥルー狂言というのを、はい、私が原作で書かせていただいたんですけど、はい、これをなんとこれもまた世界で初めてシネマ狂言として上映をいたします。はい、同じ、ね、はい、シアターセブンで前日にやっておりますので、はい、これもよかったら見ていただけるとより深くクトゥルーの世界が分かっていくと、こういうことでございます。そうですね、本当にクトゥルーっていうのがどういうことなのかっていうところですよね。まあ、要はいかにその雰囲気を怖がるかというか、じわじわ来るというか、そういうものが作品化されているものがも実はものすごくたくさんありますんで、でそして浅尾さんはなんとそれをライターとして書いてらっしゃる方なのでこの作品を楽しんだ後に本家本元原作にした、しかも原作に忠実と言われている作品を楽しんで、またその後浅尾さんのトークを楽しむという、もう結局浅尾さんでサンドイッチしてる感じですね。なんですけども、まあ、本当この作品ね、世界中が待望して、まあ、そしてようやく日本で公開されるということですので、ぜひ皆さん、期待して6月9日10日ですね、シアターセブンに足を運んでいただいてご覧いただければなと思いますね。はい、よろしくお願いいたします。はい、ということで今日は浅尾さんにお話を伺いしました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、はい、ありました。はい、ということでね、4年目一発目がね、なんと、ラブクラフトのクトゥルーの、作品ということでですね、本当にですね、どんな作品なんかなという感じですね。もうほぼ俺とおっさんの話だけっていう感じなんで、まあまあ、まあ、予告編自体今見れてないんであれなんですけどね、要は何が言いたいかというとカラーなんですよ。これ現代がもともとのタイトルが要はカラー、宇宙の彼方からの色っていうタイトルなんですね。だから色って何っていうことで、その色を際立たせるために実はモノクロで作られてて、だからモノクロ見てたらあれ色ついて色何この色みたいな感じなわけですよね。うん、でそれがだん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 気持ち悪くなってくるというか、うん、でそれを今までのそのこの作品、これを原作にした作品っていうのは色じゃなんか分かれへんから、もうなんかちょっと顔を怪物みたいにしてみたりとか、うん、なんかあれ出してみたりとかっていう風に分かりやすくビジュアライズしてたのを、この作品は原作に忠実にするためにあえてそういうことをやってないっていうところが実は、すごくポイントになっているということなので、まあ、ぜひね、なかなかその原作に忠実と言われてるって、世界中どこでも公開してなかったのを日本でっていうことなんで、うん、はい、ぜひこの機会にね見ていただきたいなと思うんですが、はい、はい、4年目一発目の丸バツです。はい、お願いします。はい、ではこのプレゼンありかなしか判定。
はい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 、まあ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 、あのラブクラフトって、まあ、確かに日本人馴染みがあんまなくて、ただクトゥルー神話っていうと実はいろんな作家さんが自分の作品の中に、栗本薫、魔界水湖伝とかの中にあのクトゥルーの邪神が出てきたりとか してますしね、いろんな作品に実はこのクトゥルー出てきてるんで、まあ、割とねあの SF 好きな人たちの間ではクトゥルって言われるとっていう感じではあるかもしれないですね。ラブクラフトって言われるとんってなるかもしれないけど、クトゥルって言われるとおおクトゥルねみたいなのは確かにあるんですよね、はい。なので、またぜひですね、そういうのに興味ある皆さんシアターセブン、足を運んでいただければと思います。はい、ということで、あゆみ、はい、お店の情報です。いはい、今ね、音楽週間の真っ最中でございます。はい、本日3日も、下本地高市の谷町ゴールデンアワー、はい、はい、開催いたしますので、ぜひぜひお越しくださいませ、はい、はい、お時間の方が18時スタートとなっておりまして、17時30分オープンとなっております。はい、そして、4日の日がカズヤの、はい、カズヤの歌でも聴いてみようかな、うん、っていうタイトルで、はい、ライブがございます。こちら北海道から来ていただきますので、はい、ぜひお越しくださいませ。はい、お時間の方が18時スタート、こちらも17時30分オープンとなっております。はい、はい、そして月曜日、6月5日月曜日ですね、は鈴虫ディレイのなめくじさんのライブです。はい、こよいまよいごこまよい、え、こよいまよいごよまよいよいこね、はい、はい、っていうタイトルでライブがございます。こちら大阪出身のねアーティストなんですけど、すごくいい声でね、見に来てほしいのでお願いいたします。それがね、漢字がね、まず読めないですよね。なめくじってこんな感じやったの、なめくじ、初めなんかなめくじ聞いて、うん、漢字でって言われて、うん書けないって思ってますはい、普通は書けないですね。はい、はい、なめくじさんのライブは19時30分からスタートになりまして18時30分オープンとなっております。はい、はい、はい、ね、そして、はい、やれやれじゃないわ、うん、やれやれちゃうちゃうちゃう、はい、そしてね、定期上映、はい、はい、6月も定期上映ございます、はい、ございますよ。はい、9日が取り残し、山口博之監督の取り残しです。はい、はい、次が半分終わったので6回目ですね、うん、ありますので、はい、あと5回しかございませんので、はい、ぜひぜひ皆様お越しください。19時20分スタートになります。料金が1000円プラスワンオーダー制となっておりますので、ぜひぜひ皆さんね、ご予約お待ちしておりますのでお越しください。40メートル P さんの原曲が実写化された映画となっておりますのでお願いいたします。はい、そしてもう一つの定期上映カバです。はい、毎月第2、第4月曜日に、上映しております。まだね、見てない方何度でも見てください。よろしくお願いいたします。お時間が19時スタートとなっております。18時30分オープンとなっております。料金は1500円ですので、ぜひぜひ皆様お越しください。10月までやっております。お願いいたします。はい、そして6月ですね、ナマツに28、29、30と7月1日4日間で、ね、朗読バーをさせていただきます。朗読バー、朗読バー、はい、飲みながら朗読を、はい、朗読バー、うん、タイトルがあるんですね。そうですね、物語を進めるというタイトルなんですけど、うんうん、はい、あの朗読って、まあ、普通ね、朗読するじゃないですか、うん、それを朗読、普通の朗読なんか面白くないなって思って、うん、まあ、ちょっと音と、うん、まあ、明かりはあまり使わず、はいはい、で、まあ、バックの絵もまあちょっと抑えめなんですけども、うん、まあ、絵を出しながら音を使いながらちょっとお芝居チックな朗読をするので、まあ、それを、まあ、あのドリンク飲みながら、はいはい、もう本当にもうあの一つの舞台としてもらおうかなと思って、まあ、何本かセットなんですけど、1回に、6本セットなんですけど、ほうほう、はい、こちらの朗読バーという形で、うん、やらせていただきます。なるほど、うん、はい、はい、なので流しの兄ちゃんに、うん、この歌よろしくみたいな感じで、うん、すいません、このこれ読んでくださいみたいな、そんなんじゃないですか。はい、今回なんとね、楽研あるじゃないですか、楽研さんの5分後に意外な結末っていうシリーズがあるんですけど、そこをお使わせいただくことなんですけど、そこから抜粋したら、10本やるんですけど、はいはい、1日でやるのは6本なんです、うん、で、まあ、違う日、
休暇館で、毎回変わるというか、なるほどなるほど、まあ、同じやつもありますけど、うんうん、10本披露していくなるほどなるほどなんですけど、はい、そうなんです、演者さんがまた変わってくっていう、そうですね、はいね、はい、1日3人3人ずつ、はいはいはい、という形になる、はい、1人2本ずつやってくれる、ね、そうですね、はいはい、そういう形でやらせていただきます、うん、それが学研さんの5分後にシリーズなんです、ね、なるほど、はい、なるほど、さあこれがどんな感じにね仕上がってるのかっていうのをぜひ、ね、皆さん見に来ていただきたいですね、はい、6月の28、29、30と7月1日です、はい、また詳しくはねホームページの、そうですね、まだもうちょっと先やからね、はい、はいはい、詳細決まったらまた、はい、ご覧ください、以上です、はい、はいはい、それではいきますよ、今日のグッチャイ、はい、今日のグッチャイは、はい、明日ライブをする勝也さんのドキュメンタリー映画を紹介させていただきます、はいはい、今ねさっきも言い忘れてましたが4日の日、上映ございます、うん、はい、勝也さんの勝也世界一売れないミュージシャンっていう、ドキュメンタリー映画があるんです、はい、あるんですね、それを、11時と14時2回上映させていただきまして、うんうん、カズヤさんのライブがありますので、はい、いやドキュメンタリーでカズヤさんのドキュメンタリー見た後にご本人登場して歌ってくれるんですね、はい、そうなんて贅沢な、すごいじゃないですか、はい、はい、っていう、カズヤ世界一売れないミュージシャンというサブタイトルがついてるね、ものになっております、はい、あらすじを言わすなって言いますね、はい、はい、札幌で活躍する51歳の売れないミュージシャン、カズヤ、渡辺カズヤの生き様を捉えたドキュメンタリー。1990年代に札幌で人気を集めたロックバンド、フールのフロントマンとしてメジャーデビューを目指すも、バンドは10年間の活動を経て解散。その後、ソロ活動も全く売れないまま時だけが過ぎ、50代を迎えたカズヤ。そんな彼の日常に1年半にわたって密着し、10年ぶりの新作アルバムの制作に挑む姿を追う、ミュージシャンの佐伯健三がナレーションを担当で、2012年の制作の映画になります。なるほど、はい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 、もうだからそっからやからもう11年ぐらい前の話ですから、和也さんってほんとはもう今62歳か、ねえ、そういうことですね、はい、そしてなんとあれなんですよね、スマホ持ってない、携帯電話をお持ちではない。携帯電話を持ってないらしいです。はい、はい、だから北海道からあの連れてきはるらしいです。はい、はい、はい、サリサリチューバーをね、はい、キリコさんね、はい、連れて引っ張ってきます、はい、もうだからキリコさんもうち来るのってあれやね、あの太陽のドロップキック見に来ていただいて以来っていう、来ていただいてるんですよ、一回ね、太陽のドロップキックに、その後一緒に飲みに行ったんですよ、はい、サリサリ市場でもね、カズヤさんのライブはマンスリーで、うん、はいはいはい、月1でね、上映、あの上映ではライブしてるんですけど、うん、はいはい、なんとね、初めて大阪でライブするのは初めてなんですよ ね、うん、北海道出えへんよ、札幌出ないですね、札幌出ない、カズヤさん、うん、が、ね、ついに大阪にやっていく、そうなんです、はい、楽しみで仕方がございません、はい、ぜひ楽しみにしていただいて、はい、ね、はい、はいはい、ということで、はい、今日もグッチャイでした、ということでエンディングでございます、はい、ということでですね、4年目にもなりましたよ、はい、なりました、なりました、はい、まだまだね、紹介したいこともいっぱいありますしね、どんどんこうマテリアル自体もね、新しいことにチャレンジしていってますしね、カラオケバーやってますから、やってますね、はい、ぜひあのカラオケバーの日来て、ここでね、マイク持って歌っていただいたらね、いいんじゃないかなと思います。めっちゃいい音なんですよ。そらそうやろ。めっちゃいいですよ。そらそうやろ。もうそこらのカラオケボックスより良きです。うんうんうん、ぜひそれをまずね、体感しないとわからないんでね。うん、とりあえず一回そのカラオケバーの日に歌わんでもええから人が歌ってるのを見に行くとかね、はい、それも楽しいんでね、うまい下手とにかくですね、まあ、一応拍手してあげていただいてね、楽しんでいただければなと思いますけども、はい、まあそういうね、新しい試みも含めていろいろこれからまた、やっていきますんで、皆さんよろしくお願いします。はい、ということで今日はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、さよなら。